じゃああんたたち自分はそろそろ署に戻るっす。捜査会議があるっすから。あ、まこちゃんの事件ですか？あれは一応決着がついたことになってるっす。なんか今大事件が起きてるっすから、そっちっす。わかりました。じゃあさよなら、田中さん。じゃあ。はい。何？戻ってきた。あ、早く行って、早く帰ってくださいよ。実はこの糸のこぎり圭介、一緒のお願いがあるっす。お願い。まこくんにまこくんにこれを差し入れしてほしいっす。これは弁当っす。早起きして作ったっす。まこくん少し痩せたみたいだったっすから。糸の子さんウインナーがたくさん入ってるんだけど。嫌になるほどぎっしり詰まってますね、ウインナー。自分には一番のごちそうっすから、お願いっす。一生懸命作ったっす。これは断れないよな、さすがに。糸の子弁当、入魂の手作り弁当、お腹いっぱいの愛とウインナーが詰まってる。食べちゃうかもよ、私。じゃあそのくれぐれもよろしくっす。やっと帰っていった。やっとって言わないの。じゃあ、どっち行こうかな。じゃあ、バグダス行こうか。岡さんの職場でした。うわぁ、ハイテクの香りがするよ、なるほどくん。まあ、コンピューターの会社だからね。どうしたのかな、君たち。あ、なんか、アンドロイドですか？あ、こんにちは。ダメだぞ、勝手に入ってきちゃう。ここではコンピューターの プログラムを作ってるからね。すごい秘密がいっぱいなんだよ。わあ、秘密ですか？そうなんだ。ここで見たことはお家に帰っても秘密だぞ。はーい。なんだこの教育番組のお姉さんみたいなロボットは。お姉さんは小池恵子って言うんだね。この会社のなんと社長さんなんだよ。社長さんですか？なんか若いのかな、年ってのかな、よくわかんないけど、人間だったのか。そういえば、岡隆夫と同じ装置をつけてやな。そこへね、コメントで書いてくださったんですけれども、ドラゴンボールのスカウターに似てるよね。戦闘力測るやつだっけ、スカウターって。なんかすごい似てる。おメガネだっけ？モノクルだよ。実数しか合ってないじゃないか。バグダスのプログラマーはみんなつけてるんだよ。社長さんも作るんですか、プログラム。お姉さんはね、雰囲気だけ楽しんでるんだな。確かに、私も欲しいもん、ちょっとだけ。この人は何もできないのかな。あ、年齢不詳だ、小池恵子さん。女社長で岡隆夫の上司、ロボットではない。あれ、ちょっとね、小池恵子も逆から読んだら小池恵子じゃないの。おー、怪文だね、バグダス。この会社ってどういう。そうだね、わかりやすく説明すると、ある企業が必要とするデータ管理システムを分析して、ベストなオペレーションソフトとソースの配信をしてるんだね。意味わかんないね。いいよ、雰囲気だけ掴んどけば。そうやって作ったプログラムを CD にして売ってるんだよ。CD ですか？そう、コンパクトディスク、データをしまう円盤だね。CD って音楽だけじゃなくて、プログラムも記録できるからな。数は少ないけど、みんなすごいプログラマーなんだぞ。ちょっと話を聞いてみようね。すみません、今何を。プログラムのストラクチャはラジカルなグローバルセットメモリだから、マルチスレッドにおける同じソーススタイル協調型のグローバルです。と、まあこんな感じなんだね。良い子のみんな分かったかな。ははは。まやちゃんうつろに微笑んでるな。いや、思うんだけどさ、なんかさ、なんだ、典型的なオタクって人って、何かを説明しろって言われた時に、すごい難しい言葉使うよね。なんか、何もわかんない人に砕いて教えるっていうのはなかなかしないような気がする。っていうのを思った。そう、私、学生時代、サークル入ってて、で、そのサークルの先輩の中に超典型的なオタクな方がいらっしゃったんですよ。で、まさに私が言った通りの感じやった。なんかわかんないことあって聞きに行くと、なんかさらにわかんなくなるっていう。ごめんね、ちょっとオタク全員を指して言ってるわけじゃないんだけど、私の人生経験上そういう人が多いように見える。
事件について。まあ、かといって私もオタクなんだけどね。すまんな。うん、高尾君が殺されたあれかな、かわいそうだったね。何かご存知のことありませんか。警察のおじさんも来たけどね、お役に立てることはなかったな。犯人のウェイトレスさんは会社とは関係なかったしね。そうですか。あ、お母さんのデスクもう片付けちゃいましたか。それがまだあるんだね。目の前のこれなんだよ。欲しいものがあったら持ってっちゃっていいよ。手がかりになりそうなもの探してみるか。最近ね、そうオタクの話になると私はめっちゃアニメオタクになりつつあります。まあ、めっちゃってわけじゃないけど、気になるものをすごい深くまで見るって感じかな。そう、今期のアニメだとカラクリサーカスかな、一番見てるの。面白いっていうか、かっこいいアルル感がって感じかな。まあ、私もオタクなので、あんまりさっき言ったことは気になさらずって感じでお願いします。ちょっと調べよう。わー、切符がいっぱいあるよ。それ全部馬券だね。馬券？勝馬投票券、競馬だよ。引き出しにも入ってる、随分いっぱいあるね。これみんな外れ馬券みたいだな。お、外れ馬券、正式には勝馬投票券、岡隆夫の机より発券500枚以上ありそうだ。ギャンブラーだったのかな、宝くじもやってたし。これだけあれば100円ぐらいにはなるかもね。なるほど、君も悪だね。そういうものじゃないんだけどな、馬券。ほうほう。別に普通じゃないかな。でも仕事になんだよね、こんなに散らかってたら。そうかな、できる男は仕事場を選ばないからね。僕の机を片付けさせようというつもりだろう。絶対するもんか。あれ、このカレンダー。机なら片付けないけど、なんかあった。これ12月3日に赤くマークがついてるよ。12月3日って高尾さんが殺害された日じゃないか。他に何か書いてある。うん、ゼニトラに会うだって。ゼニトラ、高尾のカレンダー、事件当日の12月3日にゼニトラに会うとメモが書き込まれている。お、脇目も振らずキーボードカタカタ叩いている。いやー、すごいな、これがプロなんだね。やっぱりこれからは手に職をつけないとダメだね。そうだな、私も豆のおじさんに弟子入りしようかな。霊媒師の修行はどうなってるんだろう。確かに、まゆいちゃん修行は。おー、これサーバーかな。おー、コンピューターだよ、なるほどくん。賢そうだね、見るからに。でもこいつを作ったのは僕たち人間だからね。でもその僕たちの中になるほどくんは入ってないのね。でもそれはまゆいちゃんも一緒だろ。でも、君たちバカなことで喧嘩しないでくれるかな。コンピューターに笑われちゃうぞ。ケイコさんに笑われちゃうって、なるほどくん。だからこれは人間だよ。めっちゃアンドロイドっぽいけどな。あれ、こんなもんか、ケイコさんから聞けるのは。ちょっと聞いてみよう。ギャンブラーだったのかな。パスワードが必要、なんだと。合言葉か。山、山と来たら川で決まりでしょ、普通。それじゃパスワードの意味がないからね。喋る気はないってこと。あ、そっか、岡さんのこと聞いてみるか。はい。あの、岡隆夫さんのことですけど。優秀なプログラマーだったね。天才って言うのかな。ちょっと性格に問題があったけど。性格に？ちょっとルーズだったんだね。そのせいでちょっとしたトラブルに。どうしたんですか？なんだ、シャットダウンか？優秀なプログラマーだったね。天才って言うのかな。だから何の問題もなかったんだね。あ！ちょ、いやいや、さっき確かに、ちょっとしたトラブルって、聞き出す必要がありそうだな、トラブル。じゃあ、言い直したぞ、この人。高尾のトラブル。あの、岡高尾さんですけど、何かトラブルに巻き込まれていたんですか？どうしてそう思うのかな？さっき言いかけたじゃないですか。ルーズな性格のせいで、ちょっとしたトラブルにって。マジか、3つか。サイコロックか。やっぱり秘密があったんだね、岡隆夫さん。じゃあ今は聞けそうにないな。じゃあ移動しましょう。よいしょ。あ、ちょっと
と待ってね。すいません、お待たせしました。あれ、おじさんいないよ。豆を買いに行ってるのかもしれないね。何にしてもあんまり会いたくないな、今は。もう今日は十分食らわされたからな、豆なら。で、おじさんはいないと。あ、そう、ここに行かないといけない。借りようぜ。なんか普通じゃない空気が漂ってるね。どうも、なにわの銭虎はいないみたいだな。ちょっとほっとしてしまった。いらっしゃいませ。う、この聞いてるだけで死にたくなる暗い声は。あ、やっぱり前回出てきた。ご融資の相談ですよね。え、いや、その。店長は外出してますから、おとなしくお待ちください。行っちゃった。仕方ないな、また後で来るか。ねえねえ、なるほどくん、今がチャンスだよ。なんか怪しげなとこだし、ちょっと調べてみようよ。大丈夫かな。平気だってバレやしない。おっちゃん。ひゃひゃー、ここに置いておきますから。は、はい、どうも。机には触らないでくださいね。いえー、まあ、触るけどな。なるほどくん、かか帰ろう。やれやれ。調べるしかあるまい。こう転がってやるのも気になるよな。わあ、灰皿がひっくり返ってるよ。これってお掃除が大変なんだよね。確かに絨毯の上だもんな。私も昔火鉢をひっくり返してさ、泣きながら灰を集めたっけ。火鉢なんてどうやったらひっくり返せるんだ。お、マッチが落ちてたよ。へえ、今時紙マッチなんて珍しいな。どうしたの。この紙マッチ、トレビアンって書いてある。お、トレビアンのマッチ、宣伝用の紙マッチ、カリオーゼの事務所に落ちていた。このマッチ使えるかもしれないな。そうだね、事務所のコンロなんか調子悪いし。そういうことじゃないんだ。うむむむむ。あとは気になるのは机の上かな。眩しい金のデスクに CD プレイヤーが置いてある。蓋が開いてるよ。どんな音楽を聴いてるのかな、ゼニトラ。飲みましたか、お茶。ひゃひゃー。ええ、飲みました。ごちそうさま。そうですか、飲んじゃったんですか。くっ。これ以上何か触ったらもう一杯飲んでもらいます。何が入ってたんだ、さっきのお茶。なるほどくん、お腹が痛い、痛いよ。気のせいかな。だといいけど。とにかく今のうちに CD を見ておくか。ああ、なに、やっぱり何まぶし。この CD どうやらサンプルらしいよ。サインペンでバンドの名前が書いてある。クリーニングボンバーって。へえ、これがまこちゃんの言っていた CD か。聞いてみようよ、きっとロッケンロールだよ。ダメだよ、お茶を飲まされる。よし来た、カリオーゼで発見、サインペンで名前が書かれたサンプル版。え、あとなんだろう。だるまさんって偉いよね、何度転がしてもむくって起き上がるんだもん。こんなでかいだるまでもやっぱり起きるのかな。ほうほう、それは興味深い問題だね。ほらほら、なるほどくん、転がす転がす。むちゃ言うなよ。こっちには将棋の駒があるね、金将だって。ま、私は五目並べしか知らないけどね。そりゃ将棋ですはないぞ、囲碁だね。あれ、なんか将棋の駒の下から紙切れが覗いてるね。なんだこれ。修理代請求書か。自動車の修理をしたらしいな。バンパーとライトの交換150万円。たけ、車の持ち主は屍組だって。なんだ、ゼニトラじゃないのか。他人の車の修理代請求書がどうしてこんなところに。お、支払い人は芝久蔵で、受領者は屍組。うん、なんかちょっと名前がすごい不吉なんですけれども。お、パリっぽいコートがある。おしゃれさんだね。ボクサーのガウンに見えるけど気のせいだよね、もちろん。あれ、このスーツ、なるほどくんが着てるのと同じ色だね。同じ色のスーツ。お、大きな声出すなよ。ただ、なるほどくん、これ、ちょっと見て。おせんべい。キャワー！
置いておきますから、ここ。あの、私。おとなしく待っててくださいね。でないと私。はい。なるほどくん、ダメだよ、おとなしくしてなきゃ。え、は、はぁ、あ。私、見てますから。で、さっき何か見つけなかった？あのね、スーツの襟に。あ、これは弁護士バッジ。ゼニトラって弁護士なのかな？いやいや、このバッジ、ボール紙でできてるじゃないか。はい、紙のバッジのデータを法定記録にファイルしました。なんかなるほどくんのバッジが急に安っぽく見えてきたよ。誰か気づけよ、こんなひどい偽物。こらー、帰ってきたまえちゃん、デスクの下に隠れちまったぞ。下手の事務所、何勝手にいじくり回しとるんや、我。いや、別に分かる。わいのお宝じゅうたんがこれ、灰まみれになっとるやんけ。貴様やな。違いますよ。僕たちが来た時にはすでに。度胸やな、兄ちゃん。ボテグリかまりゃるれキャハー。あら、帰っていらしたの、トラ様。この地の底から聞こえる恨みがましい声は。ごめんなさい、トラ様。その灰皿、私がひっくり返しましたの。うわぁ、命知らずだな。怒鳴り倒されるぞ。あ、そうなんや。え？恨みちゃんなら、まあ、しゃあないな。うん、しゃあない。なんだ。かわいい恨みちゃんのことや、なんでも許したるで。不公平だ。私、ビスケットを焼いて待ってましたの。勇士の話をしながら濃厚なお茶をいただきましょう。こらー、なるほど、リュウチ。はい、やるの。ついにここまでたどり着いたか。ご苦労なことや、わざわざ本物が出てくるとはな。ゼニトラ、やっぱりこいつが。まあ何度やってもあんたの負けは動かへんで。なんだと。いや、なんですって。あんな小娘を放っておけばいいもの。あの、聞きたいことがあるんですけど。おらーキャー、わいには聞きたいことなんかない。もう会うこともないで。あ、待て。いや、待てください。いやー、情けないね、なるほどくん。声が届かなくなるまで待ってから待てだもんね。まゆちゃんに会いたくないぞ。お茶。キャーさらにビスケットお持ちしました。ほんと心臓に悪いな、この人。恨みちゃんとか呼ばれてたっけ。あ、話聞ける。恨みちゃん、借りようぜ。あの、この会社のことなんですけど。借りようぜは中小企業の味方。良心的な金利と返済方法、皆さんとても喜んで。語尾が聞き取りにくいのはちょっと気になるな。闇金融業界の中で他よりのほんの少し明るめの借りようぜ。そういえばうちの事務所も今ちょっと苦しいよね。トランプの勝負になるほどくん、私に5万円の借りがあるし。ほら、なるほどくん、借りる。だ大丈夫かな。借りようぜはそんなあなたの味方。あの、もし返すのが遅れたらどうなるんですか。とびきり濃いお茶とお飲んでもらいます。よそ、借金踏み倒した方がマシだ。私のお茶も濃いからね。すごい、5万円の借りってやばいね。事件のことはご存知ですか。事件、レストランで男の人が毒のコーヒーを飲んだあれです。そう、その日は店長とお店にいましたから。店長ってゼニトラさんのことですか。芝久蔵虎之助。芝久蔵虎之助、なにわのゼニトラか。なるほどくんの偽物だよ、もっと話を聞こうよ。これあれか、あいつを突きつければいいのか。42歳、結構年いったよな。で、恨みちゃん年齢不詳。はい。ゼニトラ、芝久蔵のことを聞かせていただけませんか。ビスケット。はい。いかがですか、私が焼いたんですけど。なるほどくん、お先にどうぞ。いやいや、まゆちゃんこそ。
どうもよくわからない。どうせゼニトラはこんな怖い人と一緒にいるんだろう。私たち愛し合っていますから。そんな恨みしげに言われてもな。命の恩人なんです、トラ様。あのゼニトラが？トラ様とお呼びください。出ないと私。トラ様ですね。はい、命の恩人ね。もう少し話を聞いてみるか。命の恩人。私もともと体が弱いものですから、死んでしまいましたの一度。死んだ？今から4ヶ月ほど前、もう絶望的だろうってお医者様が。この人が絶望と言うとシャレにならないな。それなのにトラ様が助けてくれた。全てを投げ打って、全てを。嬉しかった。それでトラ様の気持ちを知って。ちょっと想像しにくいね、正直なところ。この人のために一生お茶を入れてあげようって。大丈夫なんだろうな、そのお茶は。あの、ところでその頭の包帯は。これですか？頭の包帯。その包帯どうしたんですか？手術の後なんです。手術？ちょっと致命傷ってしまって。致命傷。まゆちゃん心に致命傷ったみたいだ。さっき言ってた一度死んだというのはその怪我ですか？ああ、いくつ？4つ。なんか怖いよ。なるほどくん。でも聞き出さないわけにもいかない。でも今聞けないよな。ちょ、移動しようかな。ああ、出た、豆のおじさんだ。鳩に餌やってるよ。くらえ、くらって飛べ。やっぱり荒れて、やっぱり荒れてるな。下を向いて目を合わさないようにこっそり帰ろう。え、どうして？おーい、おじさん。あ、まあ、迷いちゃん。む、ぽい。あれ、そっぽ巻いちゃった。そりゃもうおじさんのプライド丸つぶれだからな。ね、おじさん、おじさん。ぽっぽっぽ、あとぽっぽ、と。お話聞かせてくださいよ。鬼は朝と、福は内。いたたたたたた、私も揉め投げられた。やれやれ、鬼扱いか。聞けないの？何もおじさんから。今日の法廷。あの、今日の法廷はすみませんでした。はん、軽蔑するがいいさ。どうせわしはあれさ。助教さんのお尻に見とれてろくに顔も覚えていない。スケベーなクソ野郎なんてさ。不潔でおぞましい初老の怪物さ。いや、そんな。か、あんたが何と言おうとあの助教は入れたんだよ。若造の甲子園になんと白い粉を。そうなんですか。それにあの若造はイヤホンぶち込んでたんだよ。イカれたメガネをかけた耳に。ごめんなさい。確かに壁のことあれさ、すっとこちょいだったさ。でも足はまあ落ち着いて。うるさいわ、これでもくらい。紋章上絵師、神絵師、紋章神絵師っていうのかな。あのおじさんって職人さんなんですよね。はん、このせちがらい世の中わしの居場所なんかないわ。そんなことは。わしの家は代々職人だった。そりゃもう江戸時代からだ。わかるか、生まれた瞬間から紋章神絵師だったわしの気持ち。私も似たようなもんだったけどな。わしだって冷や汗でグズグズになったじいさんの鼻つわに指をこすりつけて耳元に意義ありと叫び倒してみたかったわ。おじさん弁護士になりたかったんだね。どうでもいいけど愚痴っぽくなってきたな。わしの愚痴は津波のごとく押し寄せ逆巻き飲み込むぞ。どうしよう、長くなりそうだな愚痴。飲み込まれてみよう。とりあえず聞いてみるか愚痴。お仕事はないんですか、職人さんの。当たり前だ、わしなんぞ使いっぱしりがお似合いなのさ。使いっぱしり。誰も彼も年寄りをこき使おうって。じいちゃん豆腐買ってきて犬の散歩お願い。鳩に餌やってきて。わしは町の便利屋さんかい。はあ。豆腐買ってきてありかいでて。しかし鳩に餌やってきて、これは何だ。明らかにどこか行ってきてってことじゃないか。ああそうさ、わしは邪魔者なのさ。うちでも飯屋でもな。そんなことは。
ちょっと待てよ。今なんて言った？うちでも？飯屋でも？飯屋でも？飯屋、トレビアンに頼まれたことがあるんですか？その使いっ走りを。ああ、そうともさ、あの若造がぶっ倒れた日にな。なんですって？え？ちょっと気になるな、使いっ走り。事件があった日、トレビアンで何を頼まれたんですか？おお、よくぞ聞いてくれたわ。若造がぶっ倒れて、上級さんもぶっ倒れて、わしは花瓶をぶっ倒した。頭の中真っ白だよ、もう。そこにあの店長がわしに叫んだのさ。すみません、そこの人、警察を呼んでくださいな。自分で呼ぶよ、警察ぐらい。と今なら言える。それで呼んだんですか、警察？まあ、とにかくわし頭の中真っ白だったから。警察への通報は携帯電話を使ったんですか？そんな早川のもの持ってるわけがなかろう。店の外で公衆電話を探したわ、もちろん。探した？なかなか見つからなくてな、5分ぐらい無駄にしちまった。5分？空白の時間ができたってことか。じゃあその5分間トレビアンにはあの店長が一人で見張っとったんだろうな。どうして今日の法廷で話してくれなかったんですか？話そうと思ったら言ったのに。あんたらがやってたかてわしを放り出したではないか。はあ、証人ご苦労様でした。待っていただきたい。そういうことであれば、その、あ、そうだ、なんならあの話を。それか！うわぁ！悪いのわしじゃないもん、あんたらだもん。先にこっちを話してくれればよかったのに。そんなに大事なことなの？おじさんが電話したこと。警察が到着するまでの空白の時間、店内には被害者と気絶したまこちゃんと彼女、いや彼だけが残されていたことになる。おじさんは追い払われたのかもしれない。追い払われた？警察が来るまで店にいてもらいたくなかった。はあ、ああそうさ、どうせわしは邪魔者だと思うさ。わしなんか鳩にまめいて豆食ってりゃいいのさ。とにかく話を聞いた方がいいな、まこちゃんとあの店長に。よし、ということで今回はここで終わりにしようと思います。さて、じゃあ次回はちょっとサイコロックを外す祭りになるんでしょうか。はい、では最後までご視聴いただきありがとうございました。